ご視聴ありがとうなのだ。今日はエアコンの室外機のホースを補修した動画になります。8年か9年使ったエアコンの室外機のホース。ボロボロで配管が見えてしまってます。見栄えが悪いし、効率も悪いので補修していくことにしました。電気代も高くなったのでエコ精神なのだ。ちなみに10年以上使用している別のエアコンのホースの方がマシです。直射日光の影響は結構大きいみたいなのだ。ということで、おなじみ Amazon でこれを購入しました。購入時の価格476円と激安なのだ。50センチぐらいのホース2本とテープが入ってます。ホースは切れ込みが入っていて、配管にかぶせるようになってました。ホースはくっついているので2つに剥がしてしまうのだ。まず、ボロボロになっている古いホースを取り外します。カッターとかハサミを使ってどんどんいくのだ。その上に新しいホースをかぶせます。長さが合わない場合はホースを切って調整します。古いホースを切りすぎると新しいホースが足りなくなって大変なので気をつけるのだ。ここまでは特に難しい部分はありません。今回は2本ともボロボロだったので、両方作業します。ただひたすらに無心で作業するのだ。続いて付属のテープを巻きつけていきます。このテープは糊がついていないので、少し引っ張りながら巻きつけていく感じです。これが結構大変で、室外機とか壁とか隙間が狭いと作業が大変だったのだ。このままだと剥がれちゃうので端っこをテープで固定します。横着して家に転がってた100均の銀テープを利用したのだ。もう1本のホースにもテープを巻いていきます。隙間が狭くてかなり苦労して結構力ずくで巻きつけたのだ。正しいやり方は自信はありませんが、配管は丈夫そうだったのでよしとしました。実はここでテープがなくなってしまったので、急遽ホームセンターで追加のテープを買ってきました。補修するホースが長い場合は事前に準備した方が良いのだ。買ってきたテープは太くて、そのままでは巻きつけられなくなりました。テープを少しずつ切りながら作業をするのだ。追加で買ってきたものも概要欄に貼っておきます。テープに余裕ができたので、銀テープの周りとか、無駄にもう一周巻いてみました。さすがに銀テープはダサいって気づいたのだ。いちいちテープを切らないと作業ができないのと、集中力も切れてきてるので、だいぶ適当になってきたのだ。ホームセンターでは一緒に白いテープも買ってきたので、それで固定もしておきます。なんとか撮影しながらでも1時間程度でできたのだ。使用したものは概要欄に貼っておきます。合計1000円以下なので、お金もかかってないのだ。これで QOL 爆上がりなのだ。気になる人は、ぜひやってみてください。今日はここまでなのだ。どうもご視聴ありがとうございました。